写真、それから遠足の写真、運動会、林間学校、卒業式、どれも私と三尾が一緒に写ってるわ。だから私たちは小さい頃からずっと一緒だった。小一で好きって告白したの覚えてる？三尾も好きって言ってくれたよね。お前はバカだ。お前は俺のことなんか分かろうとしなかった。いつも自分のことばっかりだった。だから分かんねえんだよ。私決まってるから適当な気持ちで付き合ったりできねえんだ。特別だけど恋人にはなれないし、運命の相手だなんて俺には考えられない。同情して付き合ってもお前が幸せになれるとは思えない。大事に、特別ならそれは好きとは違う。好きってことに含めるのがダメ。私は好きになって恋をして結婚してっていう風にはならないの？私は嫌われるようにお別れした。だからどれほどの思い出があってもダメなの？